가만히 그 이제 새벽 2시, 3시 이제 고기 잡느라고 뭐 연임이 없을 때, 예. 우미리 가서 배 가서 붙어가지고 뛰어 올라가서 가판에 가서 몽땅히 납치하는 것이. 안녕하세요. 北朝鮮を読む始まります。もし皆さんのお父さんが漁業に出かけて永遠に帰ってこなかったらどうでしょうか。もしその理由が単純な海難事故ではなく、北朝鮮工作員による拉致と殺人だったとしたら、今この瞬間にも新潟県、石川県、福井県沖合100メートルの深さに40隻の日本漁船が沈没しています。 본바도 안 나가요. 그런 갑자기 배들이- 접근했어. 아유, 오장이 무슨 공예에 나와서 오장이 있어요. 다 연예이지. 근해에다 오장들이 있지. 거기서 하는 거 갑자기 덮치가지고 자기가 침몰시키고 있어. 그러니까 뭐 기껏해서 한 100m 미만이 다 들어가 있다고. 작전했던 그 위치를 한 몇 킬로 정도로 정확도로 잡으시. 기껏해 무슨 뭐 한 2, 3km 간에 쭉 한번 더 하면 섬 앞이다. 예. 그럼 섬 둘레를 한번 뒤집어보면 나올 게 아니에요. 그럼 내승을 거기에 딱 들어맞으면 됐지. その中には皆さんと同じ平凡な日本人の遺体が40年間眠り続けています。彼らは家に帰ることができず、家族たちは今でも真実を知らないまま待ち続けています。日本政府はこの問題を公式的に研究していません。しかし今日、すべてが明らかになります。北朝鮮偵察総局448軍部隊で直接日本人外女拉致作戦に参加した脱北者の衝撃的な証言。彼が暴露するのは私たちが知っていた陸上拉致よりもはるかに残酷で組織的な国家犯罪の実相です。今日公開する証言の主人公は강철민、北朝鮮偵察総局東海448軍部隊で服務していた元工作員です。彼は1970年代末から1980年代中盤まで日本西海沿岸で行われた海上拉致作戦に直接参加しました。448軍部隊は北朝鮮偵察総局参加の特殊部隊で代替工作任務を先端する革新組織です。彼らの主要任務の一つがまさに日本人拉致でした。강철민の証言によれば、海上拉致は非常に組織的で残酷な方式で進行されました。北朝鮮は100トン級未満の高速艇を使用しました。この船には高速エンジン4機が装着され、時速80から90キロで航行が可能でした。日本海上保安庁の巡視船でも追いつけない速度でした。 저 대형 어리정이나 같아요. 대형 어리정. 아, 그러니까 어선형, 예. 예? 어선형 고속함선이죠. 여기 지금 뭐 엔진 2개 달았다는 엔진 넉대 지금 무슨 두 대. 엔진 넉대요. 예. 作戦は常に深夜、明け方2時から3時に行われました。他の漁船から離れて一人で操業する日本漁船をレーダーで追跡した後、14名の特殊訓練を受けた工作員たちが密かに接近しました。ここからは本当に衝撃的な内容です。彼らは漁船に乗り込んで船員を制圧した後、最も若い船員一人だけを選別して拉致しました。残りの船員たちは全て殺害した後、船室に閉じ込めて船を沈没させ、証拠を隠滅しました。静かに明け方2時から3時に魚を取るのに夢中になっている時、密かに船に近づいて飛び上がって港湾で拉致するんです。 가만히 그 이제 새벽 2시, 3시 이제 고기 잡느라고 뭐 연임이 없을 때, 예. 우미리 가서 배 가서 붙어가지고 뛰어 올라가서 가판에 가서 몽땅히 납치하는 것이. 강철민の生々しい証言です。このように海上に沈められた船は単純な海難事故として処理され、1年が経過すると日本では自動的に死亡処理されます。完璧な隠蔽でした。강철민が所属していた448軍部隊だけでも約40件の海上拉致を行ったと証言しました。ここに労働と作戦部など他の機関まで含めれば、その数字ははるかに大きくなると推定
定されます。日本政府が公式認定した拉致被害者は17名です。しかし、解除拉致まで含めると最低50名以上に急上します。現在日本には北朝鮮によって拉致された可能性を排除できない失踪者が873名もいます。それでは陸上拉致と海上拉致どちらがより簡単でしょうか？答えは明白です。陸上では目標を見つけることも難しく、拉致後海岸まで移動する過程で発覚する危険が大きいです。しかし海上ではこのような危険が全くありません。目標はレーダーで簡単に見つけることができ、拉致後すぐに北朝鮮を逃走できます。さらに証拠を完全に隠滅できます。船を沈没させれば単純な海難事故に起訴され、捜査もまともに行われませんでした。驚くべきことは、これらの船が日本沿岸近くの水深100メートルから200メートル地点にそのまんま眠っている点です。新潟県近海のような場所は水深がより浅く、現在の海洋探査技術でも十分発見が可能です。もしこれらの船が発見されたら、船室内で発見される遺体は北朝鮮の海上拉致を証明する決定的な証拠となるでしょう。그 해상에서 납치한 사람 한 명도 안 나왔다. 안 나오죠. 그건 나올 수가 없죠. 그 사람들이 산 증거자가 되는데, 살인범이 증거자가 되는데, 그렇지. 우리 배를 침몰시켰다. 어디 앞바다에서. 그럼 들어가서 건지내면 증거는 되잖아요. それではなぜ日本政府はこの問題を積極的に提起しないのでしょうか？ここには複雑な政治的計算が隠れています。ドイツ研究員の分析によれば、海上拉致問題が浮上すれば日朝関係は事実上破局に向かうと言います。現在も北朝鮮が陸上拉致を全部認めていない状況で、海上拉致まで研究すれば日朝関係がさらに悪化することを懸念しているのです。그 해상 납치했는데 왜 일본은 이 문제를 그렇게 떠들질 않죠? 떠들 수가 있어요? 몽땅 수상시킬 수 없는데. 근데 일본이 사람한테. 그러면 배가 그러면 말씀하시기는 한 40척가량 그렇게 됐다고. 그럼 바다 밑에 뒤집으면 40척이 그대로 있지. 日本政府の立場では、現在生存している可能性が高い既存の拉致者の期間がより優先順位だと判断しているようです。1970年から80年代は冷戦が頂点に達していた時期でした。北朝鮮は韓国にスパイを浸透させるため、日本人の身分を登用する必要がありました。日本パスポートは世界どこでも自由に旅行でき、韓国人と外見が似ているため偽装に最適でした。1987年、大韓航空機爆発犯人キミョンにも拉致された日本人田口八重子から日本語を学び、八谷真由美という日本人身分に偽装しました。カンチョンミンの証言は単純な推測ではありません。彼は2014年録音された肉声で具体的な作戦内容を素材に証言しました。船の規模、エンジン数、作戦期間、拉致手法などが全て一致します。さらに、これは国連北朝鮮人権調査委員会が2014年報告書で収録した他の証言とも一致します。複数の証言者が独立的に同じ内容を証言したことは信憑性を高めます。現在の海洋探査技術では水深200メートル深さの沈没船を見つけ出すことが十分可能です。日本沿岸の海上交通量と漁船活動を考慮すれば、40隻もの漁船が痕跡なく消えたのは明らかに異常です。もし日本政府が意思を持って体系的な捜索を進行すれば、これらの船を見つけ出す可能性は十分あります。そしてそこから発見される証拠は北朝鮮の犯罪を明白に立証するでしょう。カンチョンミンの証言でより衝撃的なのは拉致作戦の緻密さです。北朝鮮工作員たちは日本漁船の運航パターンを事前に徹底的に分析しました。どの時間帯にどの地域で操業するか、船員が何名か、無線通信周波数は何かまで把握した後、作戦に入りました。特に目標選定基準も非常に具体的でした。他の漁船と最低 5km 以上離れている船、船員が3人から6名程度の中小型漁船、そして最も
当重要なのは若い男性船員がいる船を優先的に狙いました。これは拉致された人員を北朝鮮で長期間活用するための計算された選択でした。北朝鮮工作船の装備もかなり成功でした。日本漁船と区別がつかないよう海艦を寄贈しただけでなく、日本語の船舶名と登録番号まで付着しました。さらに日本国旗まで経由して完璧な寄贈をしました。このような寄贈技法は北朝鮮の対艦浸透でも同一に使用された方法でした。448軍部隊の組織構造を見るとより驚きます。この部隊は約200名規模で海上浸透組、陸上浸透組、情報収集組、技術支援組に分かれていました。海上浸透組だけでも54名がいて、彼らは全て海軍特殊部隊出身か水中作戦専門家でした。강철민によれば彼らの訓練強度は想像を超越していました。毎日明け方4時から夜10時まで訓練し、特に日本語会話と日本文化についての教育が必須でした。日本漁民と直接対話しなければならない状況に備えたものでした。さらにちょっとするのは彼らが練習までしたという点です。北朝鮮東海岸で北朝鮮漁民を対象に武器拉致訓練を実施したということです。もちろん実際の拉致ではありませんでしたが、強制接近から制圧、人員分類、処理過程まで実際と同じに練習しました。日本側記録を見るとより意味慎重な部分があります。1970年代後半から1980年代中盤まで日本西海岸で発生した強制失踪事故が平常時より3倍以上増加しました。特に新潟県、石川県、福井県沿岸で集中的に発生しました。日本海上保安庁内部資料によると、この時期失踪した漁船の共通点がありました。大部分が夜間や明け方時間帯に失踪し、遭難信号や SOS 発信記録が全くありませんでした。一般的な海難事故なら最低限無線交信や救助要請があるはずなのに、このような痕跡が全くなかったのです。さらに異常な点は、これらの漁船が消えた海域の気象条件でした。大部分が天気が良好な日に失踪し、波や風も平常時と変わりませんでした。これは自然災害による事故ではないということを示唆します。강철民はもう一つの衝撃的な表現をしました。北朝鮮ではこのような海上拉致作戦を海の狩りと呼んだということです。まるで狩りの獲物を取るように日本漁民を標的にしたという意味です。このような表現自体が北朝鮮が日本人をどう思っていたかを示しています。拉致された日本人の北朝鮮内での生活も悲惨でした。平壌용성区域の特別居住地に隔離され、外部と完全に遮断された状態で生活しなければなりませんでした。彼らは北朝鮮工作員に日本語を教え、日本社会についての情報を提供する生きた教科書役割を強要されました。特に衝撃的なのは、彼らが北朝鮮工作員の身分宣助に利用されたという点です。拉致された日本人の功績や身分証を投与して北朝鮮工作員が日本人に起訴しました。北朝鮮はこのような身分同様のため、拉致された日本人の個人情報を徹底的に収集しました。家族関係、成長背景、学歴、職業、性格、趣味まで全てを調査してデータベースを作りました。これは工作員が日本人に起訴するとき完璧な演技のためでした。강철民の証言にはもう一つちょっとする内容があります。北朝鮮が日本人拉致をやめた理由が、1980年代後半、日本のレーダー技術が発達し、海上警備が強化されたためだということです。つまり、技術的に可能だったら、もっと長く、もっと多く拉致していたということです。現在、北朝鮮に生存していると推定される日本人拉致者は最低100名以上と見られます。公式認定された17名以外にも、海上拉致被害者と他の未確認拉致者を含めれば、その数字ははるかに大きくなるでしょう。彼らの家族は今でも真実を探すために努力しています。日本人拉致者家族会は毎年新潟県海岸で追悼式を開催し、海上拉致可能性についての調査を持続的に
に要求しています。北朝鮮の介助拉致は単純な犯罪ではありません。これは計画的で組織的な国家テロリズムの典型的な事例です。40年が過ぎた今でも海の底に眠っている真実がいつかは世の中に現れるでしょう。皆さんのチャンネル登録といいねは動画制作に大きな力になります。ご視聴してくださりありがとうございました。감사합니다。